日本のエンジンが戦闘機であれば、マッハ5以上も夢ではない。エンジンの騒音どころではないソニックブーム。超音速飛行する航空機から生じるソニックブーム、衝撃波。この強烈なエネルギーは、時に地上のガラスさえも割ってしまうほどの破壊力を有し、およそ 50km 先まで轟音を響き渡らせることすらあります。ソニックブームは、これまで航空機の超音速飛行時における最大の障害であり続けてきました。しかし、その問題も過去のものになるかもしれません。2016年2月29日、アメリカのロッキード・マーチー社と NASA 連邦航空宇宙局は、ソニックブームの発生を軽減する静粛超音速旅客機クーストを実現するため、共同で X プレーン研究機の開発を行うと発表しました。クーストは一般的なジェット旅客機における飛行速度の2倍弱に匹敵するマッハ 14,1770km/h、すなわち音速の 1.4 倍で飛行する性能が与えられ、2020年代に飛行試験を実施することが予定されています。超音速飛行におけるソニックブームの発生はいわば宿命であり、残念ながらこれを全くゼロにすることはできません。しかしながら、地上からはほとんど知覚できないほど弱めることによって、クーストは静粛超音速の名の通り、静かに超音速飛行する技術の実証を目指します。しかし、クーストはどのようにソニックブームを低減するというのでしょうか。なくすのではなく、ソニックブームをコントロールする。ソニックブームは、超音速飛行する航空機のどこか一箇所から生じるのではなく、機体表面の様々な場所において、強さも指向性も異なったものが複数発生。この複数のソニックブームが重なり合い倍化していくことによって、強烈な爆発音が生じるのです。静粛超音速は、このソニックブームの発生をコントロールし、重なり合わないよう散乱させることによって達成されます。ソニックブームをコントロールするためには、従来の旅客機のようなチューブ型の胴体と翼ではなく、非常に長い機種と胴体及びデルタ型の翼を円滑に接続し、機体表面の圧力と揚力の分布を極めて、慎重に調整することが重要になります。従来型の超音速旅客機は、高度2万メートルを飛行中でも、ソニックブームの発生により地下鉄の車内に、匹敵する90デシベルの騒音が地上に到達しました。クーストでは、これを通常の会話と同等の60デシベルにまで抑えることができると見込みます。かつて、唯一無二の現役超音速旅客機であったコンコルドは、ソニックブームの問題からアメリカ本土、上空における超音速飛行が禁止されていました。2003、平成15年に同機がリタイアして後、営業運航される超音速旅客機は1機も存在しなくなってしまいましたが、クーストは陸上における超音速商業飛行を解禁させ、将来の静粛超音速旅客機実用化へ道を開くものとして、その成果が期待されています。マッハ5以上ですら、もはや夢ではない？近年はクーストだけではなく、日本の JAXA 宇宙航空研究開発機構においても、静粛超音速の研究が行われており、また F-15 戦闘機にクワイエットスパイクと呼ばれる低ソニックブーム実験装置が搭載され試験が行われるなど、静粛超音速自体は既存技術になりつつあります。また、コンコルドが搭載したロールスロイスオリンパスアフターバーナー付きターボジェットエンジンより、低速時、高速時とも、燃費的に効率よく推力を発生させる。可変バイパス比ターボファン、ターボラムジェットといったエンジンも、技術的には、すでに完成の域にあり、さらに、マッハ5以上のハイパーソニック極超音速飛行や宇宙横間機の実現を目指し、水素を燃料とするスクラムジェットも実用化は時間の問題です。第2、第3のコンコルドを目指すための
技術開発は、今、着々と進歩しています。静粛超音速機技術。現在の航空機は音よりも遅く、マッハ 0.8 程度で飛行しています。日本から欧米まではまだまだ遠く、飛行時間は12時間以上かかります。でも、もし音よりも速く、例えば倍の速度で飛行できれば、飛行時間は半分になり、日本から欧米への飛行時間は6時間ほどになります。移動時間が短縮されれば、ビジネスや観光の面から経済活動が活発になったり、災害時など緊急時の対応が迅速になったりして、より安心で豊かな社会になることが期待できます。さらに飛行時間が6時間以内であれば、エコノミークラス症候群の発症が抑えられることから、誰でも今より気軽で楽な旅行ができるようになります。このような高速移動を可能にする航空機は、音よりも速く飛ぶことから超音速旅客機と呼ばれます。このように、超音速旅客機の実現が期待されているにもかかわらず、2003平成15年のコンコルドの退役以降、その後を継ぐ超音速旅客機は現れていません。コンコルドは燃費が悪いことにより、運航コストが非常に高いことが問題でした。また、超音速飛行すると大きなソニックブームが発生することから、陸上を超音速飛行することができず、路線が限られてしまったことも、ビジネスとして成功しなかった一因でした。JAXA では2002平成14年から2005平成17年にかけて、ネキシスト -1 小型超音速実験機飛行実験により、空気抵抗を下げて燃費を良くする技術を実証しました。また、2011平成23年から DSEND プロジェクトにより、ソニックブームが小さくなる機体設計技術のコンセプトを実証しようとしています。このように、超音速旅客機が抱える課題を解決する鍵技術を取得し、JAXA 独自の静かな超音速旅客機の機体概念を提示します。DSEND プロジェクト。DSEND 低ソニックブーム設計概念実証プロジェクトは、将来の超音速旅客機実現の最重要課題の一つである。ソニックブームを低減させるための機体形状の設計概念及び手法を実証、評価するプロジェクトです。低ソニックブーム設計概念の実現性を飛行実証により示すとともに、現在、国際的に検討が進んでいる次世代超音速機のソニックブームに関する国際基準検討に貢献可能な空中ソニックブーム計測手法を獲得することを目標としています。ネキシスト -1 小型超音速実験機。燃費を改善する超音速機の機体形状を適用したネキシスト -1 小型超音速実験機を2002平成14年、2005平成17年にオーストラリアのウルメラ実験場で飛行実験を行い、コンコルドに比べ約 13% 空気抵抗を低減できることを実証しました。次世代静粛超音速機機体概念。ネキシスト -1 や DSEND プロジェクトにより、実証された航空機設計技術を用いて設計した飛行マッハ数 1.6、乗客数36から50人、離陸重量70トンクラスの小型超音速旅客機の機体概念を提示します。極超音速ターボジェットの研究開発。極超音速ターボジェットの技術実証を目的として、推力 1kN 級の小型実証エンジンの研究開発を進めています。2004平成16年にエンジン試作実験に着手し、2008平成20年に世界で初めて離陸状態でのエンジンシステム実証実験に成功しました。マッハ5で飛行すると空気の流れを減速させるインテークの入り口部分の温度は1000度 C にもなります。そこで極超音速ターボジェットでは燃料の液体水素が非常に冷たいという特徴を生かして高温空気を燃料で冷却して
コアエンジンが耐えられる約300度 C に冷却する方式を採用しています。この方式により、一つのエンジンで、離陸からマッハ5まで連続作動させることが可能となっています。冷却によって空気の密度が大きくなるので、エンジンの推力が増大するという利点もあります。極超音速ターボジェットは、以下の主要部品で構成されています。可変インテーク、マッハ5の流入空気をマッハ1以下に減速するダクト。空気を冷やき、高温空気を低温の液体水素で冷却する熱交換器。コアエンジン、空気を圧縮して、高圧のガスを生成するジェットエンジン。アフターバーナー、高温燃焼ガスを生成する燃焼機と燃焼圧を調整する可変ノズル。現在は、極超音速ターボジェットの主要技術の確立を目指して、耐熱設計を適用した小型実証エンジンを完成させ、高温環境で耐熱機能を確認しています。極超音速機旅客機のシステム検討。最適化設計プログラムを用いて、極超音速旅客機の設計検討を進めています。東京ロサンゼルス間を運航する100人乗りの機体について、機体重量を最小化するための形状を導き出しました。また、極超音速旅客機の搭載機器、客室、燃料タンク、膠着足等の配置の検討を進めています。液体水素の燃料タンクは、機体の前方と後方に配置され、離陸から極超音速で飛行する際に、重心位置を移動して安定して飛行できるようにしています。極超音速旅客機の空力設計。高速で長距離を飛行するために必要な燃料を搭載できる体積を確保するとともに、高い揚力と低い空気抵抗を両立可能な機体空力形状に関する研究を進めています。マッハ5巡航飛行と離着陸飛行の両方で安定して飛行できる形状を得るために、風洞実験や数値解析で空力性能を評価し、形状を改良しています。後半へ続く。前半の続き。海外の反応。ツホイは、欠番がちょっと多すぎない？ SU-35 あたりまでは、普通に番号が続いてたけど。ベルクトが SU-47 で、爆破が SU-57 って。いくらなんでもぶっ飛びすぎでしょ？アメリカでも、F22 の次が F35 になったりしてるし別におかしくないのでは？それだけすごい進化してるんだぞという意味合いもあるでしょうし。そうなのかもしれないな。近年は、なんだか、機体名称を番号で管理している意義が薄れてきたような。実際、日本は、物持ちが良すぎて T33 練習機の補修部品が、まだ倉庫にあったりするので、そのうち将来装備する F4 と、こいつで部品の、取り違いが起こるんじゃないかという話を、空自の中の人に聞いたことがあります。米軍機と型番が被りそうな時は、欠番にするみたいよ。国産練習機では、T6 が敵産と同じ型番なので、欠番にされた。だから、遠い将来 P1 の後継機が開発されたら P2、P3 を飛ばして P4 になるんでしょう。C2 グレーハウンドは自衛隊では採用してないからかな。でも、米空母が寄港した時はややこしくならないかな。ロシアは既存の戦闘機に満足していて、初期バージョンはステルス性以外ほとんど性能が向上されてないので、エンジンの変わる2025年までの5年間は、少量生産でごまかすんじゃないのって書いているけど、ロシア的に年間12機調達って少ないんだろうか？